頑張れラデオン。お前がナンバーワンだ。皆さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら。サファイアニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT になります。RX7800XT？ はい、なんと今回サファイア様から案件をいただきました。サファイアってあのサファイア？ですです。ということで今回は9月8日に発売となり、販売初日の売り上げが2023年一番だった、RX7800XT の実力と、ニトロプラスのすごいところを見ていきたいと思います。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。ではまずはサファイアってどんなメーカーなのかから見ていきましょう。正式名称はサファイアテクノロジーで、主にラデオンチップのグラフィックボードを中心に開発、生産するメーカーです。さらに AMD ベースのグラフィックボードは世界最大のサプライヤーになります。なので、AMD の GPU でリファレンスモデルなども販売しているメーカーとなります。2001年に台湾で設立され、今では台湾、オランダ、米国を含む多くの国で展開しています。今回ご紹介する RX7800XT についても3種類プラス少数ですがリファレンスモデルを販売しています。では今回レビューするニトロプラスについて見ていきましょう。それではホームページを見ていきます。ホームページは英語表記になっていたので、ブラウザで日本語に訳しているのでおかしなところもあるかもしれません。ということでニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT16GB なんですが、まずはスペックが書かれていました。ブーストクロックが 2565MHz、ゲームクロックが 2254MHz、メモリは DDR6 の 16GB でバス幅は256ビット、速度は 19.5Gbps、ストリームプロセッサが3840で RDNA3 アーキテクチャ採用、レイアクセラレータが60となっています。で、このニトロプラスはまずスペックからリファレンスと少し違っています。こちらがリファレンスのスペックとなります。基本なものに違いはないのですが、大きな違いはこちら。クロックですね。最大クロックが 2430MHz から 2565MHz に上がっており、ゲームクロックが 2124MHz から 2254MHz へ上がっています。この100ちょっとの差がどのくらい差が出るのかはわかりませんが、最初からオーバークロックをしているグラフィックボードと考えて良いかと思います。メーカー製のグラフィックボードはその分、発熱を抑える仕組みなどを盛り込んでいるのでその辺も見ていきましょう。シュラララ。それではそのまま下に降りていくと、何やら古代象形文字を思わせる画像と、サファイアパンテニオンと呼ばれる何やら神話みたいなものが書かれていました。気になる方は一時停止してください。さらに下に行くとサファイアパンテニオンの特徴が書かれていました。2ボールベアリング、クイックコネクトファン、ハイブリッド型ファンブレード、コンポジットヒートパイプ、メタルバックプレート、デュアルバイオス、ARGB、トライ X クーリング、ARGB コントロール、トライ XX ファンチェック。これらが特徴みたいです。ではそのまま下に下がっていくと、今回のグラボの分解図が書かれていました。下からメタルバックプレート、メインボード、ファンシンク、ヒートシンク、カバー、3連ファンとなっています。この辺はなかなかの優遇感がいいですね。さらに下に行くとバイオススイッチが書かれていました。こちらは物理的なスイッチで3つのモードを切り替えることができます。3の場合はソフト側でも設定ができ、2はハイパフォーマンスモード、1は通常モードとなります。1と2の場合はケースに入れてしまうと変更ができないので、これと決める場合はスイッチを固定してしまい、それ以外の場合は3にしておけばソフト側で制御ができるのでとりあえず3にしておくのが問題ないかなと思います。では続いて下に降りていくと、冷却構造について書かれています。まず吸気については V 字に空気が送り込まれてより空気の集まりを良くしているみたいです。実際に V 字に入ってるかどうかは見た目にはわからないのですがきっとその分冷えてくれるんでしょう。そんなんでいいの？さらに下に行くと何やら謎の文字があるのですが、こちらはフレームが冷感で作られていて、温感に比べてより寸法精度がいいみたいです。その分、作るのに時間がかかってしまうんですが、それだけ手間をかけているものになります。さすがにトロプラスだけはあるわね。何？いやここに私の名前が。はいはい、わかったわかった。他にも電源回路をデジタル設計してるよってことや、基板が高密度14層にオンス銅及び高 TGPCB でできていることが書かれています。なんだって？はい、こちらの高密度14層にオンス銅及び高 TGPCB なんですが、簡単に言うと長時間の熱にも耐えられる構造ってことですね。この高 TGPCB だと170から180度ぐらいまで耐えられるらしいので、常にフルパワーでグラフィックボードが動いても耐久性が高いものとなっています。続いてバックプレートのことが書かれています。こちらのバックプレートなんですが、ホコリを入りにくくしています。この辺は長時間使ってみないとわからないですが、あとは VRM の冷却について書かれており、その下にはファンブレードについて書かれています。あれ、なんかカクカク。こちらのファンブレードなんですが、2段階に角ができていてより下向きに空気圧を上げているみたいです。
そのため、前世代に比べると空気圧が最大 44%、気流で最大 19% 増加しているみたいです。あとは電解コンデンサやヒートパイプ、その他いろんなことが書かれていました。ホームページの紹介だけでこんな時間使ったの初めてじゃない？そうですね、これでも飛ばしながらやったのですが、それでもこれだけ説明が必要なぐらい。サファイアニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT はすごい作りになっているってことですね。では実際に実物を見ていきましょう。シュラララ。それでは開封をしていきましょう。箱はオレンジをベースにかなり目立つ色合いとなっています。側面のテープを切って、箱から出していきます。ではオープン。中には緩衝材が入っており、それを開けるとグラボ本体が出てきます。すでにちょこっと見えてるんですが、かなりかっこよさそうですね。ではまずは上に載っている紙から見ていきましょう。こちらは取扱説明書ですね。他言語で書かれている取扱説明書で、中には日本語でもしっかりと書かれていました。続いてもう一つの紙は、グラボ指定の取扱説明書と ARGB ケーブルと BIOS スイッチの説明書が入っていました。こちらは英語表記だけのものでした。続いてはグラボ本体ではなくてその下の箱を開けていきたいと思います。こちらの箱には先ほどの ARGB のケーブルが入っていました。てっきりグラボホルダーが入っているのかと思ったのでちょっとびっくりしました。で、そのグラボホルダーはさらにその下に入っていました。サファイアのロゴが入ったシンプルなグラボホルダーですね。このグラボホルダーは LED 装飾などはないので割とどんな構成でも使えそうです。ではお待たせいたしました。サファイアニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT を取り出していきましょう。箱から取り出していますがかなり重量感がありますね。ということでこちらがグラボ本体となります。メタリックな感じでかっこいいわね。そうですね、サファイアの中ではハイエンドに位置するニトロプラスなんですがかなり高級感もありますね。これを見てるだけでご飯3杯はいけそうですね。じゃああんた今日ご飯だけね。では各部詳細を見ていきましょう。まずはこの見た目でわかるファンから見ていきます。こちらが先ほど説明した2段階に角があるファンですね。ファンがカップ角ね。なんかこういう武器ありそうですよね。で、最近いろんなメーカーでもあるんですが真ん中だけファンの向きが逆になっており、これでより良い空気の循環ができるようにしているみたいです。真ん中だけロゴが入っているのもいいわね。ですね。ではそのまま次に上部も見ていきましょう。ファンカバーのところが RGB となっているのでこちらはライティングします。光り方も結構かっこよかったので後で見てみましょう。補助電源は8ピンが2つで、その隣にあるのが ARGB を同期させるケーブルを挿すところになります。続いてバックプレートを見ていきましょう。こちらの右上のところに BIOS スイッチがあります。ちょっとわかりにくいんですがこちらが物理スイッチとなっています。ではバックプレートに戻って、見た目はかなり合成感がありそうですね。左側のサファイアのロゴもライティングします。続いては出力ポートを見ていきましょう。あれ？この形。そうなんです。なんとこちらのグラボ、HDMI が2個ついているんです。なので、HDMI×2、DP×2 という構成になっています。個人的には HDMI が2個あるのはかなりありがたいので嬉しい設計ですね。続いてサイズも実際に測ってみましょう。こちらが公式値になります。実際に測ったところ、横幅は 318mm でした。縦は基板まで入れて 134mm。奥行きは 61mm でした。なのでほぼ公式値と変わらなかったです。続いて重さも測ってみました。こちらは公式ページには書かれていなかったのですが、1608.8g でした。さすがに 1.5kg を超えるとグラボとしては重いなって感じますね。確かに重くて私なんか持てないわよ。シュラミちゃんなら余裕なので安心してください。なんでよ。ではせっかくなのでペリペリもしていきましょう。ということでこちらがペリペリを剥がした状態のグラボになります。さっきよりもよりメタル感が出てかっこよくなりましたね。確かにメタリックでかっこいいわね。それではこちらのグラボを使ってどのぐらいの性能が出るのか言ってみたいと思います。どんな結果になるのか楽しみね。シュラララ。その前に今回の検証機のご紹介。CPU は AMD Ryzen 7 7800X3D、マザーボードは MSI Pro X670P Wi-Fi。メモリは G-Skill Trident ZDDR5 6016GB×2、M.2 は Samsung 990 Pro 1TB。CPU クーラーはディープクール AK620。電源は MSI MPGA850GF。GPU はサファイアニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT になります。ライティングに関してはファンフレームのところが一直線に光ります。
単色にしたらきっとどこかのライトセーバーみたいになりそう。補助電源のケーブルが邪魔をしていますが、バックプレートのサファイアの部分もライティングします。一本ラインの主張はちょっと強めだけど結構ライティング自体はかっこいいわね。ですね。検証前にこちらのご紹介。こちらは AMD ソフトウェアアドレナリンエディションと呼ばれるソフトで、GPU ラデオンシリーズを管理するためのソフトになります。音声のバックグラウンドノイズを低減する機能 AMD ノイズサプレッションや、ラデオンブースト、パフォーマンスの表示、ドライバーの更新などを行えるソフトになります。また最新ドライバーでは、ハイパー RX というのにも対応し、こちらを有効にすると、パフォーマンスが最大限に引き出され、入力遅延が最小限に抑えられます。ということで今回はこちらのハイパー RX をオンにしてやっていきたいと思います。それでは検証いってみましょう。ファイナルファンタジー14。まずは FF14 ベンチマークからやっていきます。設定は最高品質で解像度は右から 4K、WQHD、フル HD となっています。やはり WQHD をターゲットにしているグラボなので、WQHD とフル HD は FPS がかなり高い印象ですね。では結果を見てみましょう。まずはスコアから 4K が13142、WQHD が27941、フル HD が34958という結果でした。続いて平均 FPS と最低 FPS になります。WQHD の平均 FPS が185、最低が104という結果で WQHD までならかなり快適に遊べそうな結果になりました。4K でも 60fps 以上は出ているので遊ぶこと自体は問題なさそうですね。でもさすが WQHD をターゲットにしてるだけあってスコアも FPS もだいぶ違うわね。ですね、狙った解像度のものを作るってすごいですよね。では次。ファイナルファンタジー15。続いては FF15 ベンチマークになります。設定は高品質で行いました。FPS の動きを見ているとこちらもやはり WQHD まではかなり FPS が良さそうな感じですね。では結果を見ていきましょう。まずはスコアから 4K が7275、WQHD が12934、フル HD が16654という結果になりました。先ほどの FF14 ベンチマークもそうでしたが、やはりスコアでも 4K と WQHD の差は大きいですね。FPS の結果も見てみましょう。WQHD の平均 FPS は130、最低 FPS は93となりました。FF15 に関しても WQHD までは快適に遊べる、4K も遊べないことはないって感じの結果ですね。ただ先ほどもそうでしたが 4K の場合は最低 FPS が低いので、やはり WQHD で遊ぶのには良さそうな感じですね。では次行ってみましょう。サイバーパンク2077。サイバーパンクなんですが、先日9月21日に大型アップデートがありました。一応アップデート前にも検証を行ったのですが、そこまで大きな差はなかったので、今回はアップデート後の結果のみお伝えしたいと思います。では結果を見てみましょう。グラフィック設定は全てウルトラで検証いたしました。まずはレイトレーシングオンで、FSR はオフでの結果です。WQHD では平均 FPS95、最低 FPS75 で思いながらも FPS が出ているなといった印象です。こちらは FSR2.1 のクオリティの結果になります。FSR を使用することで微増ではありますが FPS の向上が見られますが、やはりサイバーパンクそのものが思いのほか FPS は上がりませんでした。続いてレイトレーシングをオフにした場合も検証してみました。レイトレーシングをオフにすると先ほどよりも FSR の効果が出たかなという印象でした。画質設定がウルトラということもありますが、WQHD であれば FSR を使えば60以上は安定して出ているなといった印象です。もっと FPS を出したい場合は画質設定を下げることをお勧めします。では次。フォースポークン。このチャンネルでは初めて検証するフォースポークンになります。検証してて知ったんですがこのゲーム、スクエアエニックスのゲームだったんですね。私は FF が好きなのでちょっとやってみたいなと思いました。全然検証に関係ない話じゃん。ちなみに私は FF5 が好きです。皆さんは FF はドラクエはいくつが好きですか？全然話聞いてないし。ということで結果を見ていきましょう。まずは最高設定で FSR などは切った状態の結果です。フォースポークンも結構重めのゲームなんですね。平均 FPS が 4K で60、WQHD で64、フル HD で88という結果になりました。最低 FPS についてはローディング画面で急に0になったりして計測できなかったので今回は平均 FPS だけになります。では続いて FPS を使った結果を出したいのですが、なんとこちらのフォースポークン、FSR3.0 に対応しているゲームなんですよね。FSR3.0。こちらは9月29日にリリースされたばかりの新機能で AMD の超改造技術になります。フルイドモーションフレームスと呼ばれるフレーム生成技術が追加されたことが一番大きな点かと思います。ではその FSR3.0 を使った結果を見てみましょう。
今回は RX7800XT が WQHD 向けということで WQHD だけで FSR の比較をしてみました。左から FSR なし、FSR2.0 クオリティ、FSR3.0 クオリティとなります。あれ、FSR3.0 より FSR2.0 の方が高くない？はい、FSR3.0 に対応したことで FSR2.0 はもう使用できないのですがアップデート前に取った記録だと FSR2.0 の方が平均 FPS が高い結果となりました。ただこれは先ほど言った最大の特徴、フルイドモーションフレームスはオフの状態なんですよね。ではこのフルイドモーションフレームスを使用した結果も見てみましょう。画面左側がフルイドモーションフレームスオフ、右側がフルイドモーションフレームスオンでの結果となります。ちょっと字幕で見にくいのですが FPS の違いがわかりますでしょうか？全然違くない？そうなんです。同じ最高設定なのにフレーム生成技術のおかげで FPS がかなり上がっているんですよね。その結果平均 FPS も92から165に上がったという結果になりました。これはかなりの爆上がりね。FSR3.0 のフルイドモーションフレームス。侮れないですね。ただ1点難点なのが、10月6日現在、対応タイトルが2タイトルしかないんですよね。2つのゲームしか対応してないの？なので、これから順次対応ゲームが増えてくると FSR3.0 の良さがより伝わるんじゃないかなと思います。では次。マイクロソフトフライトシミュレーター。設定はウルトラのダイレクト X11 で成田から羽田間の離陸50分後の計測になります。こちらのソフトなんですが、飛ぶ場所、時間によっても FPS が変動するため参考程度に見ていただければと思います。結果はこちら。WQHD は平均81、最低64と快適に遊べそうですね。やはり 4K となると平均 FPS が47となってしまうので、このグラボは本当に WQHD 向きだなという結果になりました。では次。アーク。設定は最高設定でリスポーン地点付近をちょろちょろ遊んでみました。こちらも全く同じ動きをしていたわけではないので参考程度に見ていただければと思います。では結果はこちら。やはりアークの 4K は重いですね。ただ WQHD であれば 60fps 以上出ているので快適に遊べそうではあります。もう少し FPS を上げたい場合は設定を変えた方が良さそうではありますが 60fps 出てれば遊べるゲームかなとは思います。では次。スターフィールド。こちらもチャンネル初の登場となるスターフィールドになります。ゲームを始めたばかりで計測しやすいところがなかったので街中を試しに歩いてみました。FPS 上限が60のゲームなんですが、かなり重いで有名なんですよね。設定は最高設定で計測を行いました。結果としては、4K では平均39、最低33、WQHD で平均58、最低50、フル HD で平均60、最低58という結果になりました。WQHD でやるには問題はなさそうですね。もちろん街中で 60fps を貼り付けているわけではないので、貼り付かせたい場合は設定をもう少し下げた方が良さそうですね。では次。Apex Legends。では Apex もやっていきましょう。まずは射撃訓練場の最高設定から。やはりこちらも WQHD までは 200fps を超える結果となりました。平均 FPS はかなり高いのですが、最低 FPS は158とちょっと落ち込んでいるところは気になるところですね。こちらは実際に戦場にも行ってみました。映像は WQHD となります。あれ、結構平均 FPS も最低 FPS も高そうね。ですね。では結果を見てみましょう。最後の乱戦で最低 FPS が落ち込んでしまいましたが、平均 FPS としては280を超える結果となりました。状況次第ではありますが、WQHD までなら Apex も快適に遊べそうですね。4K でも遊べないことはないです。では最後に行ってみましょう。動画エンコード。今回はこの4種類でエンコードの比較を行ってみました。エンコードしたものは解像度 4K で5分間の動画を再エンコードした結果となります。では結果を見てみましょう。ハンドブレイクが8分32秒と10分49秒、YMM4 が5分54秒、フィモーラが3分33秒という結果になりました。ソフトによってグラボの使用率が異なるのでこちらも参考程度にしていただければと思います。ということで今回は、サファイアニトロプラス AMD ラデオン RX7800XT のご紹介でした。あんた的にはどうだった？フル HD でも良いけどちょっと上を目指したい。WQHD でガンガン遊びたい。って人にはかなりおすすめグラボかなと思いました。特に、FSR3.0 の効果は本当にびっくりしたので、AMD さん FSR3.0 対応ソフトを早く多くリリースしてください。って思いました。確かに FSR3.0 はすごかったわね。です。ということで本日はここまで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。
またねー。